はよう。昨日あんなに荷物を整理したのに、朝になるとちゃんとお腹は空くんだね。荷物の重さとお腹の空き具合は関係ないからね。でもまだ腕が少し疲れてる。それは空港でスーツケースを持ち上げすぎたせい。あ、見て、朝食会場だって。ちょうどいい時間だね。今日はホテルのビュッフェにしよう。ビュッフェ？今その一言で完全に目が覚めた。エレベーターではまだ半分寝ていたのに。美味しい匂いは世界で一番優しい目覚ましだから。ずいぶん都合のいい目覚ましだね。わあ、和食も洋食もある。どこから見ればいいの？まず一周して何があるか見てから撮るといいよ。なるほど、作戦会議から始めるんだね。朝ごはんに作戦会議は必要ないけど、取りすぎ防止にはなる。大丈夫、今日は落ち着いて選ぶから。そう言いながらもうトレイを持ってる。準備が早いだけだよ。そのお茶碗のご飯は？ご飯の方から私を呼んでいた。ご飯は誰も呼ばないよ。じゃあ私の心が聞き取ったのかも。朝から想像力だけは元気だね。焼き魚も美味しそう。これは絶対に取る。お皿のスペースちゃんと考えてね。心配しないで、まだ半分以上空いてる。その大きなお皿で計算するのは少しずるくない？広いお皿を選ぶのもビュッフェの技術です。その技術、今日は使わない方が良さそう。ああ、だし巻き卵、きれいな黄色。2つくらいにしておいたら？うん、2つだけにする。今3つ取ったよ。1つは美咲の分。私のお皿は私が決めます。いらない？そう聞かれると急に食べたくなる。でしょ？じゃあ、はい。ありがとう。今日はその推しの強さが役に立ったね。次はサラダ。まず野菜を摂ると健康的な朝食に見えるでしょ？見えることが目的になってる。レタス、トマト、キュウリ。ほら、完璧。その隣にソーセージとフライドポテトを置かなければね。野菜と一緒に食べればバランスが取れるよ。野菜は揚げ物を消してくれる魔法じゃないよ。現実的すぎる。ミアのトレイが現実から離れ始めているから。お味噌汁も欲しいな。その状態でお椀まで持てる？もちろん、私は意外と器用だから。それを自分で言う人は大体危ない。ほら、全然平気。あ！動かないで、トレイが傾いてる。助けて、お味噌汁が海になりそう。ゆっくり置いて。はい、セーフ。ありがとう。旅行初日の朝から大事件になるところだった。朝食を運ぶだけで大事件にしないで。反省します。本当に？うん。少なくとも次の角を曲がるまでは。反省の有効時間が短すぎる。待って、あそこでオムレツを作ってる。注文してから焼いてくれるみたいだね。ふわふわで美味しそう。絶対に食べたい。でも、ミアのお皿にはもう場所がないよ。ほんとだ。どうしよう。まず今取ったものを食べて、後でおかわりすればいいでしょ。おかわりしてもいいの？ビュッフェは1回で全部取る場所じゃないよ。私、今まで一度の勝負だと思ってた。朝食をそんな真剣勝負にしなくていいから。じゃあ、オムレツは第2ラウンドにする。今度は少しずつ取ろうね。
はい、先生。それでは席まで安全運転でお願いします。速度を落としてまっすぐ進みます。お礼を車みたいに言わないで。無事に到着。いただきます。いただきます。まず何から食べる？焼き魚から。美味しい。塩加減がちょうどいい。このお味噌汁もほっとする味だね。朝の体にゆっくり入ってくる感じ。さっきまで走りそうな勢いで料理をとっていた人とは思えない。食べるときはちゃんと味わいます。その割にはもう半分なくなってるけど。美味しいと口が先に進むんだよ。満腹の知らせは少し遅れてくるからゆっくり食べた方がいいよ。なるほど。お腹からの連絡を待つ。連絡が来る前に次のお皿を取りに行かないでね。わかってる。あ、デザートのところにプリンがある。もう見つけたの？見つけたというより、プリンと目があった。また食べ物の方から呼ばれたことにするつもり？今回は本当に呼ばれた気がする。まずはそのお皿を残さず食べよう。はい。取ったものはちゃんと食べます。それなら大丈夫。旅行の朝なんだから急がなくていいよ。そうだね。おかわりは食べ終わってから少しずつ。よくできました。ところで、美咲のお皿にある小さいデザート、6種類もない？全部一口サイズだから問題ありません。合わせたら普通のケーキ2つ分くらいありそう。旅行中のデザートは計算しないの。さっき私のお皿は写真まで撮っていたのに。記録と計算は別です。ずるい。でもその考え方嫌いじゃない。じゃあまず今のお皿をきれいに食べよう。その後でプリンを一つだけね。はい。今度こそ計画通りにします。その言葉、今朝だけでなんか夢かな。でも今度は信じてみる。任せて。今の私はさっきより少し成長してるから。本当に全部食べたね。今回はちゃんと成長を認めます。ごちそうさまでした。お腹も心もいっぱい。満足できたみたいだね。うん。ホテルの朝ごはんって食べるだけじゃなくて選ぶ時間も楽しいね。旅の一日がここから始まる感じもするね。今日最初に行くのは奈良公園、その後東大寺だったよね。うん。賑やかな公園と静かなお寺。どちらも楽しみだね。写真で見た奈良と実際に歩く奈良はきっと違うんだろうな。それを確かめるのも旅の楽しみだね。なんだかますます楽しみになってきた。じゃあコーヒーを飲んだら出発しよう。うん。次は奈良へ。ほら、見えてきた。あれが奈良公園だよね。そう、木が多くて気持ちがいいね。朝の空気もまだ涼しい。ホテルの朝食をたくさん食べたからちょうどいい散歩になりそう。たくさんという言い方では少し足りない気もするけれど。旅先の朝食は思い出の一部だから。便利な言葉を見つけたね。あ、鹿がいる。本当に普通に歩いている。道の向こうにもいるよ。思っていたよりずっと近いね。写真で見るより顔が優しいね。可愛いけれど野生の鹿だから急に近づかない方がいいよ。わかった。まず少し離れて見てみる。そのくらいがちょうどいいと思う。あの鹿こちらを見ている。ミヤのカバンではなくて手元を見ているのかも。まだ何も持っていないよ。
鹿せんべいを持っている人を探しているのかな。鹿せんべいどこで買えるの？入り口の近くに売っている場所があったよ。行こう。奈良に来たら一度はあげてみたい。一度と言いながらもうかなり楽しそうだね。あそこに売っている、これが鹿せんべいか？思ったより薄いね。鹿のために作られた特別なせんべいだよ。一束買ってみる。美咲も少し持つ？今は遠慮しておく。まずミアの様子を見守るよ。その言い方をされると少し不安になる。一枚ずつ落ち着いてあげれば大丈夫。では、最初の一枚。あの小さな鹿に。ミア、後ろ。いつの間にこんなに集まったの？鹿せんべいを見せた瞬間、四方から来たね。待って、順番にあげるから少しだけ離れて。私も手伝うよ。ミアは左側の鹿、私は右側の鹿を見よありがとう。では、左側の皆さんから一枚ずつどうぞ。う。せんべいを高く上げないでね。低い位置で一枚ずつ渡すといいよ。わかった。はい、どうぞ。次はこちらの鹿。上手だね。指を近づけすぎないように気をつけて。食べるのが早い。もう次の一枚を見ている。ほんとだ。目が合うと次もお願いと言っているみたい。そんな顔で見られたら断れないね。でも一等に続けてあげすぎないようにしよう。あ、またじぎのような動きをした。せんべいが欲しくて頭を下げているように見えるね。礼儀正しい鹿だね。私もお辞儀を返した方がいい？いいね。私も一緒に返そう。その後でゆっくりせんべいを渡そう。はい、どうぞ。これで3枚目。まだ後ろに2頭待っているよ。思った以上に人気者になってしまった。本当だね。今のミアは奈良公園で一番の人気者かもしれない。その言い方好き。もう少しだけ人気者でいたい。では私にも半分持たせて。2人なら落ち着いてあげられそう。もちろん。はい、美咲の分。ありがとう。私も人気者になれるかな。ほら、美咲のところにも来た。本当だ。思っていたより距離が近い。さっきまでとても落ち着いていたのに。落ち着いているつもりだけれど、近くで見ると少し緊張するね。大丈夫。今度は私が横で一緒に渡すよ。ありがとう。では一枚ずつ手伝ってくれる？もちろん、もう経験者だから。それは心強いね。では経験者のミアにお願いしよう。任せて。私たち2人ならきっと上手にできる。うん、今度は2人でゆっくりあげよう。あ、美咲の後ろにも来た。ちょっと待って。せんべいは順番にあげるから慌てないでね。私も手伝う。まずはこちらの鹿からにしよう。ありがとう。急に囲まれるとやはり少し緊張するね。大丈夫。さっき美咲が教えてくれた通り1枚ずつ渡そう。うん、2人なら落ち着いてできそう。でも近くで見ると目がとても綺麗。うん、だからこそ驚かせないように静かに接したいね。せんべいは全部なくなった。鹿と過ごしていたら思ったより時間が経ったね。そうだね。そろそろ東大寺へ向かおう。参道もゆっくり歩いてみたい。公園の中にそんなに有名なお寺があるのが不思議。奈良公園の周辺には東大寺や春日大社など歴史の長い場所が集まっているんだよ。しかもただ公園に住んでいるだけではないんだよね。うん、昔から神様の使いとして大切にされてきたと言われている。だから奈良の景色の一部として守られてきたんだ。そう、
今も野生動物として適切な距離を保つことが大切だね。しかせんべい以外の食べ物をあげてはいけない理由も分かった。鹿の体を守るためにも決められたものだけにした方がいいね。可愛いと思うならこちらがルールを守らないと。今日のミアは鹿との接し方をすぐに覚えたね。美咲と一緒だったから、次は私が旅の案内をしてみたい。楽しみにしている。まずは一緒に南大門を目指そう。見て、あれが南大門？そう、近くで見ると本当に大きいね。太い柱が屋根のずっと上まで続いている。見上げると首が痛くなりそう。今の南大門は鎌倉時代に再建された建物なんだって。それなら800年以上もここに立っているの？うん、1203年に門の中の像とともに完成したそうだよ。門の左右に立っているあの大きな像だね。すごい迫力。金剛力士像だね。口を開いている阿形と口を閉じている雲形がいるよ。ほんとだ。2体で門を守りながら違う表情をしている。どちらも高さは 8.4 メートルほどあるんだって。筋肉も服の動きも今にも動き出しそう。しかも運慶や海慶たちがわずか69日間で作ったと言われているよ。69日？こんなに大きな像を2体とも？多くの物資が力を合わせて同時に作り進めたそうだよ。一人の天才だけではなくて、たくさんの技術と力が集まっているんだね。そう考えると力強さの中に人のつながりまで見えてくる気がする。さっきまで鹿に囲まれて笑っていたのに、ここでは自然に声が小さくなる。旅の面白さは一日の中でいろいろな気持ちに出会えることかもしれないね。南大門の先に見えるあの大きな建物が大仏殿？そう、今の建物は江戸時代に再建されたものだけれど、それでも世界最大級の木造建築なんだって。それでもということは昔はもっと大きかったの？うん、今の大仏殿は昔より横幅を小さくして再建されたそうだよ。今でも十分に大きいのに、昔の景色は想像だけでは追いつかないね。中に入ったらさらに大きさを感じそう。静かに見て回ろう。大きい。写真で見た時とは全然違う。高さはおよそ15メートルあるそうだよ。下から見上げると同じ場所にいるとは思えないほど大きく感じる。正式にはルシャナ仏と呼ばれて、知恵と慈悲の光で世界を照らす仏様とされているよ。光で照らすという意味を知ると、表情が少し優しく見えてくる。奈良で大仏の造立が本格的に始まったのは745年で、752年に開元供養が行われたそうだよ。7年ほどでこれほど大きな大仏を作ったの？当時は病気の流行や争いがあり、人々が穏やかに暮らせることを願って作られたんだって。ただ大きなものを作りたかったのではなくて、平和への願いがあったんだね。うん、多くの人に協力を呼びかけて実現した大事業だったそうだよ。一人一人の小さな力が集まってこの大きさになったと思うと少し感動する。南大門の像も大仏も長い時間だけではなく多くの人の思いを残しているんだね。見上げていると自分の悩みが小さく感じる。昔の人たちの願いと同じ場所に立っているからそう感じるのかもしれないね。旅行に来てこんなに静かな気持ちになるとは思わなかった。私も、ミアと一緒にこの景色を見られてよかった。私もだよ。鹿に囲まれて笑った時間も、ここで静かに見上げた時間も、どちらも忘れたくない。今日の奈良は賑やかな思い出と静かな思い出を両方くれたね。東大寺をゆっくり見て回っていたら、もう午後になったね。思ったより長くいたね。少し休んでから奈良公園の方へ戻ろうか。
そうしよう。木陰で今日撮った写真も少し確認したい。木の下は涼しいね。風も気持ちがいい。たくさん歩いたから少し休むのにちょうどいいね。公園に戻ってからあの鹿がずっとこちらを見ているよ。そうだね。でももうせんべいはないから静かに見守ろう。本当にない？美咲、右手を見せて。これは帰りに1枚だけあげようと思って残しておいたの。なるほど。あの鹿が美咲の近くを離れない理由がわかった。私が右手に何か持っていることに気づいていたのかもしれないね。では、その1枚を渡したら、鹿せんべいは今度こそ全部なくなるね。わかった。はい、どうぞ。お辞儀をしたように見える。お礼を言っているのかな。そう思うことにしよう。奈良らしい優しい思い出になりそうだから。今日の奈良、楽しかったね。そろそろホテルに戻る？そうだね。でもその前に1枚だけ2人で写真を撮ろう。いいね。今日の賑やかな時間も静かな時間もこの1枚に残したい。私も。では今日の最後の1枚。また一緒に来ようね。うん、今度は別の季節の奈良も歩いてみたい。そういえば明日はどこへ行くの？それはまだ秘密。ヒントは赤いものが山の上までずっと続いている場所。赤いもの？それだけでは全然わからない。もう一つヒントは？続きは明日の朝。歩きやすい靴だけ忘れないでね。昨日のヒントは赤いものが山の上まで続いている場所だったよね。正解はここ。京都の伏見稲荷大社。駅を出たらもう大きな鳥居が見える。隠す気のない答えだね。昨日は最後まで秘密にできたから十分でしょう。私は紅葉か長い赤い絨毯を想像していた。山の上まで絨毯があったらかえって歩きにくそう。だから歩きやすい靴がヒントだったんだ。今日は少し歩くからね。体調に合わせて無理せず行こう。大丈夫。ホテルの朝食で学んだ。最初から取りすぎない。その教訓を今日は体力にも使うんだね。うん。元気を少しずつ使って最後まで残す。その作戦なら安心した。朱色のローモン近くで見るとすごく鮮やか。朝の光に合っているね。昨日の奈良とは空気まで違って見える。あ、狐の像、口に鍵みたいなものをくわえている。向こうの狐は丸い玉をくわえているよ。狐がここの神様なの？狐そのものが神様というわけではなくて、稲荷狼の使い、つまり眷属とされているんだよ。神様から大切な仕事を任された狐なんだ。そう考えると表情も少し誇らしそうに見えるね。私も鍵を守っている顔で写真を撮りたい。見えない鍵を持つの？見えないからこそ想像力が必要なの。では私は隣で玉を守る役にする。美咲も一緒にやってくれるの？旅の写真は少しくらい遊びがあった方が楽しいでしょう。見て、鳥居の道が2つに分かれている。ここからが有名な千本鳥居だね。中に入ると朱色のトンネルみたい。鳥居の間から朝の光が入って道に細い模様ができている。こんなに並んでいると全部でどのくらいあるのか気になる。お山の参道全体には大きさの違う鳥居が約1万基あるそうだよ。1万？1000本よりずっと多い。千本鳥居はこの辺りの特に密集した場所の呼び名だからね。
それなら一本一本をゆっくり見ながら歩きたい。その方がこの景色を楽しめそうだね。朝の光が入るたびに同じ朱色でも少しずつ違って見える。写真にもその違いが綺麗に残りそう。あ、鳥居の裏に名前や日付が書いてある。祈りや願いが叶ったことへの感謝を表すために鳥居を奉納する信仰があるんだって。この景色はたくさんの人の願いと感謝が重なってできたんだ。江戸時代から続いて今の千本鳥居につながっているそうだよ。意味を知ると急に一つ一つが違って見えてきた。見えるものは同じでも意味を知ると感じ方が変わるね。この鳥居をくぐるたびに誰かのありがとうの中を歩いているみたい。その言い方好きだな。これからは急がずに気になった鳥居で立ち止まる。その歩き方ならこの先の景色もゆっくり楽しめそうだね。うん、写真だけじゃなくて今日見つけた景色をちゃんと覚えて帰りたい。いい旅の目標になったね。ところで、この道はどこまで続いているの？稲荷山を一周するお山巡りは約4キロで2時間ほどかかるそうだよ。2時間？ 1000 本鳥居を抜けたらすぐ終わると思っていた。予想より長い答えだったね。今朝食べた分で山を一周できるかな。3つのパンと焼き魚とプリンの分まで使えばかなり歩けそう。ちゃんと覚えていたんだ。宮の朝食は忘れにくい景色だったから。でも全部回らなくてもいいんだよね。もちろん、まず奥社法廃除まで行ってそこで続きを決めよう。ゴールを一つに決めない旅もいいね。疲れたら休む。気になる場所があったら泊まる。それで十分。それなら行ける。次の鳥居まで案内してください。次の一つだけなら何百回でも言えそうだね。1000本鳥居を抜けたら少し空が広くなった。ここが奥社法廃除、稲荷山を拝む場所なんだって。あそこに人が並んでいる。何をしているの？重軽い石だよ。願い事をしてから石灯籠の上の石を持ち上げるの。軽かったら願いが叶いやすいんだよね。自分が予想したより軽いか重いかで感じるためし石だそうだよ。では、願い事を一つ決める。決めた。顔が急に真剣になったね。いくよ。せーの。あ、思ったより重い。叶えるために少し努力が必要な願いなのかも。うん、でも諦めたくない。それなら今日から少しずつ近づけばいいよ。美咲もやってみて。では私も。思っていたより少し軽いかも。何をお願いしたの？秘密。昨日から美咲の秘密が増えている。旅には後で開くページが少し残っていた方が楽しいでしょう。もう少しだけ上まで歩いてみたい。いいよ。次の休憩できる場所まで行ってみよう。鳥居がまだ続いている。曲がった先にも、その先にも。入り口では一本のトンネルに見えたけれど、山の中に何度も現れるんだね。歩く音まで少し静かに聞こえる。朱色の中を歩いたと自然に声も小さくなるね。ああ、階段は小さくならない。願いがすぐに叶ったわけではなさそう。さっきの願いは階段をなくすことではないよ。わかっている。でも今は少し休もうか。まだ大丈夫。と言いたいけれど、水を一口飲みたい。はい、急がなくていいからゆっくり飲んで。ありがとう。美咲は疲れていない？少し、でも一人で歩くより楽しい。私も。疲れたと言っても置いていかれないから安心する。置いていかないよ。今日は2人で来たんだから。
では次の角まで一緒に。うん。着いたらまた次を考えよう。わあ、木の間から街が見える。ずいぶん上まで来たね。下の建物が小さく見える。あの大きな鳥居からここまで歩いてきたんだ。一つずつ進むと長い道でも本当に着くんだね。カメラを置いて二人の後ろ姿を撮ろう。顔は映さないの？今は私たちが見ている景色を一緒に残したい。いいね。鳥居と街が両方入る場所に置こう。タイマー10秒。急いで。山道では走らない。早歩きで。間に合った？多分、二人とも少し息が切れているけれど。それも今日らしい写真。後で見るときっと笑えるね。山を降りたら急にいい匂いがしてきた。出汁の香りかな。参道のお店を少し見てから帰ろう。いなり寿司ときつねうどん。名前まで今日の景色にぴったり。どちらにも油揚げが使われているね。きつねとお稲荷さんの関係が食べ物の名前にも残っているんだ。昔からとても身近に感じられてきたことがわかるね。どちらか一つを選ぶのは難しい。いなり寿司は分けて、うどんは小さいものを一杯ずつにしようか。その提案を待っていました。顔に書いてあったよ。甘辛い油揚げと酢飯が合う。歩いた後だともっと美味しい。うどんの出汁も優しい味。体がゆっくり落ち着くね。朝食の反省は今日は必要ない？今日はたくさん歩いたから大丈夫でしょう。では、いなり寿司をもう一つ。その判断の速さは朝と変わっていないね。そろそろ駅に戻ろうか。日も少し傾いてきたよ。うん。帰る前にもう一度だけ鳥居を見たい。もちろん、今日の最後の一枚もここで撮ろう。朝とは光が変わって鳥居の色も少し深く見えるね。光の模様も静かな足音も街を見下ろした景色も覚えている。全部歩けなくても今日見つけたものはたくさんあったね。旅の思い出はそのくらいでいいのかもしれない。長い道は少し不安だったけれど、ミアと歩いたら短く感じた。私も。今日はここまでにして、次はもう少し涼しい季節に続きを歩こう。うん、今日はありがとう。伏見稲荷、また来ようね。もちろん、次も二人でゆっくり歩こう。